位置について、よーい。あららららら。あ、ちょ。一緒にやってみようね。さあ、シャキン、シャキン、パーン。元気よくシャキン、シャキン、パーン。もり、元気もりもり、元気もりもり。で、シャキン、シャキン、パーン。さあ、このようにダンスしたいと思います。ミュージック、スタート。最初に来るのは誰かな？うさぎさんだ。好きなところ言っていいよ。おうちの人の耳までジャンプ。さあ、そろってシャキンシャキンするね。シャキンシャキンパーン。元気もりもり。はい、シャキンシャキンパーン。次は誰が来るかな？ゾウさんが来たね。ゾウさんになってダンスダンス。さあ、おうちの人の長いお花にぶら下がって。ゾウさん崩れない崩れない。じゃあ二人組。シャキンシャキンパーン。元気シャキンシャキンパーン。さあ、次来るのは誰かな？お、ヘビだ。ヘビさんが来たよ。やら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 。シャキンシャキンパーン。いいね。次は誰が来るかな？アヒルさんだ。そうだよ。大丈夫です。来てください。アヒルさんはどんなのかな？アヒルは片足上げてバランス。ダンスで元気になって。シャキンシャキンパーン。元気もりもり。はい、シャキンシャキンパーン。さあ、次は誰が来るかな？お、ゴリラだ。さあ、子供たちはおうちの人の肩を叩いてあげて。ダンダンダン。さあ、二人組になって。シャキンシャキンパーン。元気もりもり。はい、シャキンシャキンパーン。最後は腕を振ってくるくる回ってみて。最後かっこいいポーズでどうぞ。いろんな動物がいました。これで動物体操1、2、3終わります。ありがとうございました。初めての親子ダンス、みんなとっても楽しんでいましたね。それでは今から閉会式の準備に入ります。お一人は手荷物などを持ち、お帰りのご用意をお願いいたします。もう一人の保護者の方は、お子様と一緒に
乗りで来られている場合は、先に手荷物をまとめて持っていただき、メダルと給食を受け取りに来てください。在園児の頑張れ、ねえねえ頑張れ。ねえねえ頑張れ。頑張れ。かなちゃん頑張れ。頑張れ。あ、フリートンして。はい。をタッチ、反対側をタッチ、後ろ側でかかとにタッチ、反対側でタッチします。一度ジャンプからやってみます。せーの、ジャンプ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 、手を広げて、前でタッチ、前でタッチ、後ろでタッチ、後ろでタッチ。この時、タッチするのは近い方のかかとでも構いません。右左どちらでも構いません。そういう動きが何度かできます。では、いきます。最後です。振り向いて、ドン！と思った。
ね、パパ頑張ってた。かかとをタッチ、反対側をタッチ、後ろ側でかかとにタッチ、反対側でタッチします。一度ジャンプからやってみます。せーの、ジャンプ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 、手を広げて、前でタッチ、前でタッチ、後ろでタッチ、後ろでタッチ。この時、タッチするのは近い方のかかとでも構いません。右左どちらでも構いません。そういう動きが何度か出てきます。では、いきます。最後です。振り向いて、用意。頑張れ、ねえねえ頑張れ。ねえねえ頑張れ。頑張れ。花ちゃん頑張れ。頑張れ。と思った。つないでいきましょう。だね、パパ頑張ってた。あ、フリートンして。はい。
まちゃん頑張れって次まちゃんやね。ひまちゃん頑張れ。全然走ってんのに。ひまちゃん走ってないで歩いてるわ。ひまちゃん歩いてるわ。何？ちょっと見えるとこやってみたら、みんな見とく？大丈夫？では、いくよ。最初はグー、じゃんけんぽん。最初はグー、じゃんけんぽん。はい、パンダさんは1階、うさぎさんは2番階、前までおいで。リスさんは3番階。はい。バトン渡すね。はい、頑張ってね。はい、頑張ってね。はい、頑張ってね。頑張ってね。では皆さん、温かい応援お願いします。今日まで頑張ってきました。では、頑張ってね。では、今から笛を吹きます。よく聞くときです。いきますよ。あ、ごめんね。何度も言うな。センターの足だけはごめんね。で、よく聞いてくださいね、笛。いきます。辰組。でね、あ、待ち。緊張するよね。わかるよ。先生たちも緊張する。ます。辰組さん、リレースタート。位置について、よーい。あなた頑張れ頑張れ。頑張れ、うたちゃん、頑張れ。頑張れ。
あの頑張れ頑張れ頑張れ。緊張するよね、わかるよ。先生たちも緊張する。ます。勝国さん、リレースタート。位置について、よーい。あなた頑張れ頑張れ。あなた頑張れあなた頑張れ。2、パンダホーム。1、ウサギホ最後ーム。今から大きな拍手をお願いします。
リフォームダンプでいきます。最初はグー、じゃんけん、ポン。はい、パンダさんは1貝、うさぎさんは2番貝、前までおいで。リスさんは3番貝。はい。頑張れ、頑張れ、頑張れ。うん、めっちゃ応援するよ。頑張れ。はい、頑張ってね。はい。かなちゃんすぐいいコーナー入んねんで。はい、頑張ってね。頑張ってね。ね、皆さん、温かい応援お願いします。今日も頑張れでは、今から笛を吹きます。よく聞く時です。いきますよ。あ、ごめんね。何度も言う男性から足だけはごめんね。で、よく聞いてくださいね、笛。いきます。夏組。リレー。あ、待ちます、待ちます。何度も待ちますよ。緊張してるけど大丈夫よ。気持ちく感じてね。緊張するよね、わかるよ。先生たちも緊張する。勝組さん、リレースタート。位置について、よーい。あんた邪魔や。ドアップで映っとるが。どうか。それでは、ただいまより、令和7年度、親子運動遊びを始めます。まずはじめに、園長より挨拶が入ります。卒園式の買った DVD 買った？今日はね、おうちの人たちがいっぱい来てくれています。みんなのかっこいいところ。今日の、運動遊びは、子どもたちの幸せのための、行事となっています。今日一日子どもたちが楽しい気持ち、いい思い出を作って帰れるように、皆さんで盛り上げていただきたいと思います。また、周りに、このように全員幼児のクラスが集うことができていますので、ぜひ周りの方々ともお話ししていただいて、しっかり親睦を深めていただけたらと思っています。そして、この体育館ですね、大変滑りやすくなっていますので、皆さん怪我のないように十分注意の方をお願いします。そして大人の方々もしっかり準備運動をしていただきまして、大きな怪我につながらないように準備の方よろしくお願いします。さあ、そしたらもうタナちゃん、みんまちゃん走るで。ポケットに手入れて。フライングリッシュ。何やあの子。何だ。
ちゃんとレイナちゃんみたいだったな。おしゃれ。レイナちゃんこけんない。めっちゃ速い。あっちばっかり来たらさ、カゴがね。僕めっちゃ逃げるやん。お兄ちゃんも気ぃつけんの、カゴ斜めってさ、折れんの。速いあの子。入ってないやん。赤い球がない。ほらぶつかってる。赤い球もうないやん。落ちてる落ちてる落ちてる。赤い球いっぱい落ちてる。落ちてくるやろ。汗出すだね。体育館暑いね。カゴのお兄ちゃん、こっち来てください。大丈夫かな。あ、はい、走ってくれてありがとう。お、なんか靴ないね。めちゃくちゃ逃げたのかな。あ、すごい。では、もう一回
きつかった暑かった。さあお兄ちゃんたちに数えてもらいます。じゃあみんなからついて数えるね。じゃあみんなで数えましょう。座ってください。いきますよ。せーの。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。ごめん、2個ずつ数えてね。11、12、13、14、15、16、17、18、19、20、21、22からです。赤チーム、まだまだありました。ということで、赤チームの勝利。では、もう一回やりたいと思いますが、背負ってほしいじゃん。疲れちゃうんですよね。もう一回やりたい。もう一回やりたい。アンコール。じゃあ、変わってくれる方たちいますか？一人だけ、一人だけ。赤チーム。めっちゃ速い。赤い球がない。ほら、ぶつかってる。赤い球もうないやん。落ちてる。赤い球いっぱい落ちてる。
が入場します。やっちゃうな。みんな頑張れ頑張れ。頑張れ。
うさぎホームさん、やっと頑張りました。ということはリスホームさん1位。たつさんよくみんな頑張りました。では頑張った辰組さん、リスさんに出しておりましょう。頑張った辰組さん、最後お父さんお母さんに頑張ったようの挨拶をしたいと思います。ではいきます。リスホームさんから。リスさん立ちましょう。これから歌う曲の内容は僕の頭の中のこと。主演はもちろん君で、僕は助演で監督でカメラマン。目の奥にあるフィルムで作る映画の話。では頑張ったリスホームさんに大きな拍手をお願いします。ではパンダホームさん立ちましょう。パンダホームにボールが1つ入ります。お、リスホーム優勝ちゃうか。2位がなあ、1やったもんな。うさぎホームにボールが2つ入ります。1位がリスホームにボールが3つ入ります。では各ホームの得点を発表します。さあ、どうボでしょうールの数でか。高さが違いますね。わかるかな？リスホームは14個。すいません、失礼しました。もう一度言います。リスホームは14個、うさぎホームは14個、パンダホームは11個となりました。仲良く同時優勝。順位が決まりました。では3位から発表です。3位はパンダホーム、1位はうさぎホーム、リスホームです。イエーイ。なんか逃げ嫌い。逃げ嫌い。イエーは今、イエーはよかったね、ゆいなちゃん。ありがとうわ、今。ありがとうって。あんた給食もらわなあかんのじゃん。あ、ごめんなさい。
先頭の方はもう棒を持って準備してくださいね。1回でしかないです。皆さん頑張ってください。それでは準備はいかがですか？準備 OK、3人合図ください。ホームさん大丈夫ですか？準備。はい、リスホームさん大丈夫ですか？はい。それでは、1回しかないです。皆さん頑張ってくださいね。いきますよー。よーい。ジャンプジャンプ、いい調子です。いい感じです。はい、次渡ります。どうぞ。ジャンプジャンプ、足つまずかないようにお願いします。頑張ってください。足気をつけてください。すぐ下です。はい、次の方どうぞ。はい、ジャンプジャンプ。皆様応援お願いします。あ、早いです。はい、ジャンプジャンプ。はい、次の方、はい、ジャンプ。
ますよ。ジャンプです。お、早いですね、ロコモホームも。早いです。ジャンプ。早いですね。あ、なんかどんどんスピードアップしてきましたね。頑張ってください。リズホームは次アンカーですね。
今回の流れバトンです。いよいよ優勝カップをかけた最後の戦いです。辰巳さんはトラック一周を走りバトンをつないでいきます。皆さんたくさんの応援をお願いします。辰巳さんが入場します。僕は